私から7月3日から14日にかけまして、ルーマニアで開催をされました第59回国際数学オリンピックに日本から6名の生徒が参加をいたしまして、黒田直樹さんが2年連続で金メダルを受賞、新井友近さん、それから清原大志さん、増木和樹さんの3名が銀メダル、西川博人さん、渡辺直樹さんの2名が銅メダルをそれぞれ受賞するなど、素晴らしい成績を挙げました。これは出場者の皆さんの日頃の絶え間の努力の賜物でありまして、大会に出場した皆さん、さらに指導に当たられた先生方をはじめとした関係学位のご尽力に対して心から敬意を表したいと思います。今回の輝かしい成果を糧として関係の皆様の今後のさらなるご活躍ご発展を期待をいたします。文科省としても今後とも国際科学技術コンテスト支援をはじめとする取り組みの推進を通じまして、次世代を担う科学技術人材の育成確保に努めてまいります。私からは以上です。管理者の日経新聞の佐野です。よろしくお願いします。前局長が逮捕された事件についてお伺いします。一部報道で前局長が担当課に対して私立大学の研究ブランディング事業の選定校が決まったら連絡するようにと指示し、正式な公表前に選定結果を大学に伝えたという指摘がされています。この件について文科省として把握はされていますでしょうか。また担当課などへの調査はされましたでしょうか。はい、この本件につきましては現在捜査中であるということからコメントは差し控えさせていただきたいと思います。わかりました。各社さんどうぞ。すみません、日刊工業新聞の国ですけど、冒頭の数学オリンピックに関して関連なんですけども、ソサイティ 5.0 の実現のために AI 人材の育成が急に変わっています。でそのために数学教育の重要性が今後増すと考えられますが、今後の取り組みについて教えてください。はい、将来にわたってですね、日本が科学技術イノベーションで世界をリードしていくためには、やはりその担い手となる優れた人材の育成確保が大事でありまして、理数好きな子どもの才能を見出してですね、創造性を育んで伸ばしていくと、これが重要なことだと思っております。文科省でいくつか施策を行っておりますが、この科学技術コンテストの推進ということで、理数系の意欲能力が高い、中高生がですね、科学技術にかかる能力を競って、相互に出会って研鑽をする場を作ると、それからスーパーサイエンスハイスクールということで、高校の時からですね、生徒の主体的な取り組みである課題研究等の先進的な理数教育を行って科学的能力を育む、そういった高校へ支援すると。それからもう一つはグローバルサイエンスキャンパスということですが、こういう優秀な意欲能力のある高校生を対象として大学でですね、高度で実践的な講義や研究を実施をするところに参加をすると、こういう大学を支援すると、こういう施策を実行しておりまして、こうした取り組みを今後ともですね、この持続することによって科学技術イノベーションの担い手となる次世代のですね、科学技術人材の育成確保に一層努力をしてまいりたいと思っております。はい、共同通信の末と申します。研究開発力強化法の関係でお伺いしたいんですけれども、自民党内からもちょっと今国会の成立は難しいのではないかという声が出ているということでして、大臣の、現在のご所管、それから、成立が遅れた場合の、影響とかないかどうか、その辺のお考えをお聞かせください。はい、議員立法によるですね、研究開発力強化法の改正案は、大学や研究開発法人の機能を強化してですね、知識人材資金、これが好循環を形成するということを目指すもので、我が国の研究力向上を実現していくために大変重要な法案であると思っております。
この今国会での提出についてですね、まあ、政府として確保ではございませんので、まあ、こちらから申し上げることではないと思いますが、まあ、この国会会期を鑑みると厳しい状況にあるんだろうというふうに認識はしております。引き続き与野党での調整状況を見守りたいと考えております。あ、はい、NHK の荒川です。いくつかあるんですけれども、佐野前局長が逮捕された件に戻るんですが、ちょっと先週からのことまた整理してて、やっぱりちょっとよく分からなかったんですけれども、第三者委員会の設置っていうのは、まだその起訴もされていない段階で、何を調べるのかというのがよく分からなかったんですが、改めて、この段階で何を調べられるんですか。はい、これは前回申し上げたように文部科学省の事業の信頼性確保に向けての第三者による具体的な検討と、こういうことで指示をしております。信頼性の確保というのは何ですか。事業についてですね、この信頼性を、に疑問がつくようなですね、状況があるということでございますので、申し上げましたように捜査の進捗状況を見ながらですね、この確保に向けて第三者によってですね、具体的な検討を行おうということでございます。ということです。じゃあ少し話しませんけど、去年からのいろんな動きで、その派遣の話でも、名古屋の問い合わせの話でも、文書のその存在だったりとか、経緯っていうのは調査はされたんでしょうけれども、本質的に何が問題だったのかっていう検証もしなかったのに、どうしてこの問題が出せる第三者委員会を立ち上げて検証するっていうことをされるのかっていう理由を聞かせていただきます。それは先ほど申し上げましたように、この事業の信頼性確保についてですね、この疑問を持たれるような状況があるということが背景にあるというふうに考えております。もう一個ちょっと違うんですが、今回の件で文科省としてその入試改革を進める中で起きた話だと思うんですけれども、入試改革を進める上での影響というのはそんなふうに考えていらっしゃいますか。制度論としての入試改革といいますか、高大接続改革は、このしっかりとですね、進めてまいらなければならないと思っております。でそれを進めるにあたってもですね、先ほど申し上げましたようなこういうこの事業のですね、信頼性確保というのは大事なことではあろうかと、こういうふうに考えております。一方で信頼性確保というその信頼性が多分根底から今もうだいぶ崩れているような状況だと思うんですけど、大学も高校も小学校もなかなか文科省の言うことは今近々しく多分聞いていられないというのが状況だと思うんですけれども、それでも職場の現場の方頑張っていらっしゃると思うんですが、一旦その入試改革の動きを見直すというか、こんな状況なので少し保留する止めるっていうこともありじゃないかなと思うんですが、いかがですか。高大接続改革は大事な、政策の課題ですから、しっかりと進めてまいらなければならないと考えております。他いかがでしょうか。よろしいでしょうか。終わらせていただきます。はい、ありがとうございました。